本日は鉄道の日記念関東鉄道車両基地公開イベントにご来場くださいまして誠にありがとうございます。ご乗車列車キハ101系乗車会でございます。車両基地内往復約500メートルの短い時間でございますが、車両基地内の車窓と市場事件の乗り心地をお楽しみいただければ幸いでございます。まもなく折り返し地点に到着をいたします。停車します際は揺れることでございます。ご乗車ください。多分